豊橋市長の佐原です。日頃皆様には新型コロナウイルスの感染拡大防止のためですね、本当に、ご尽力いただいております。ありがとうございます。そんな中、5月14日愛知県におきましては、新型コロナウイルスの感染拡大に伴う国の緊急事態宣言が、解除されることになりました。市民の皆様が、一生懸命頑張っていただいておかげだというふうに思っております。国の緊急事態宣言は、解除されました。でも愛知県独自の緊急事態宣言は引き続き継続をされています。なぜかというと、自粛が緩和されるともう一度感染の波がぶり返してくることを恐れているからです。過去の事例に学びますと、第2、第3の波の方が、非常に大きな被害をもたらしたということが私たちの経験として残っています。本日としましても、市民の皆様の健康と暮らしを守るため、感染予防策を徹底してまいりながら、公共施設の開館、学校の活動、そして経済活動の再開など段階的に活動のレベルを引き上げてまいりたいと考えています。また市民の皆様への生活の支援、企業活動をされている事業者の皆様への活動の支援、こうしたこともこれからの復活に向けての大変大きな要素となってまいります。市民の皆様への給付金の支給、収入が減少した方への家賃給付などの生活支援、そして事業者の皆様への休業の協力金、家賃の補助など、さまざまな支援策を講じるとともに、そうした支援が皆様のお手元へ速やかに届くように、精一杯豊橋市役所として努めてまいりたいと思います。今後、長期にわたり日常生活に新型コロナウイルス感染予防策を取り入れた新しい生活様式、ニューノーマルの実践が求められてきます。市民の皆様におかれましては、引き続き不要不急の外出自粛や3つの密を避ける行動を取るなど、一人一人ができる感染予防対策に努めていただきたく思います。家庭においても、手洗い、うがいの励行をお願いいたします。こうして地域一丸、豊橋市民がワンチームとなって、この難局を乗り越えてまいりたいと思いますので、何卒皆様のご理解とご協力をお願い申し上げます。